どうも、始まりましたラジオカモメンタル2、カモメンタルの牧雄介です。岩崎です。はい、ということでちょっとまた時間が空いてしまいましたが、はい、結構空きましたか。多分2週間、3週間ぐらいは空いちゃったんじゃないですか。前回は、僕の書き物が、3週間どころじゃないじゃない。そしたらそんなことない。だから前回それこそさんまのお笑い向上委員会の話してて、でそれが俺がだって山に行く前だもんね。小山寺さんが高野山に行くっていう、まあ、直前だった。小山に行く前だもんね俺が。ちょっとその話ね、もう気になるし、向上委員会だったよねあれ確かね、どうしよう。いやまあ、その話聞いちゃおう。何がいい。あとね、メルシーが復活したっていうのね。どういうこと。あれ言ってましたね、なんかツイッターで見ましたけど。ああ、そうか、マキオさん早速。いや、そしたらね、あれさ、まずさ、はい、お父さんというか、ご主人がもうちょっと一回やめるってなったんでしょ、まあ、あの、バイトさん、従業員さんの、方が、はい、女性の方々が、もうちょっと働けないみたいな感じになったのかな。それで一回閉店するってなったんですよ。パートの方なのか、女性の店員さんいるじゃないですか。昔からいた。多分そんな変わってないと思うんですけど、昔から。その方々が、ちょっと、お辞めになるってことで。これ以上、あなたの元では。そんな感じじゃないと思うけど、普通になんかまあわかんないけど、辞めるってなって、それで一回お休みするってなったんですって。だから、じゃあ一層もうやめるかってなったのが、まあいい機会ですよ、一回お休みしようみたいな、多分、まあ、あのネットの記事を読む限りではね、はいはい、でまた新しい従業員さんが入ってでスタートしたんですよ、で店主さんはだから同じっていうか、あの奥でラーメン作ってた、いやもうね、覚えてます。そこまでね、分かってないんだよね。そっか、あの時もさ、すごいおじいさんとおじさんじゃなかった。そっか、おじいさんがいたっけ。僕はね、でもその、比較的若いおじさんの方は、よく知ってたんだけど、よく知ってたっていうか、いつも見て、別に喋ったこととかないよ。はいはい。だからどっちかというと、寡黙っていうかさ、取材もさ、基本受けない感じじゃないですか、あの方って。テレビも出ないでしょ。はい。で、そう。で、その人がね、また始めてて、で、旅行ったのね。ちょっと負け似てない。なんか似てた気がして、今なんか俺の頭の中かな、なんか出てきた、大きく分けると、そうかもしれない。そんな、なんていうか、濃い顔ではないですからね。で、まあ、ちょっと、まあまあ、で、その方がいて、でね、こう、お会計最後するときね、まあ、それは、女性の従業員さんとするんだけれども、その奥に、その大将っていうかね、ご主人がいらっしゃるよね。要は最近、一回やめてたのを復活して行った時の話、そう、あとこの間行ったんですけれどもね、復活して旅に行って、はい、じゃあそのご主人行ってね、知らない、その時にね、話しかけてきてくれた。お、今までなかったのに。そう、なかった。そんなに、まあこう会釈ぐらいはしたことあったかな。それが話しかけてくれて。話しかけてくれて、この間、あの、さんまの向上委員会、ね、見ましたよ、って。やっちゃってましたね。いや、そんなことないけど、いや、なんかね、かかり屋さんで、みたいな、やってるんですね、みたいな。ああ、そうなんですよ。いやいや、もう、でもね、それまでも、なんか、まあ僕は一方的に紹介したりはしてまして。はいはいはい。たまにあるよね、なんか、ラーメン屋さん、紹介してくださいっていうアンケート。結構僕ら雑誌とかでも、ね、メルシー書きますもんね。書くね。で、あとね、なんかネット記事の時に、まあ、めったに取材受けないんだけど、なんかその時は受けてて、そのご主人が、まあ、文章だけですけど、はい、その時にどんな人が来てくれるかみたいな時に、まあ、昔はタモリさんとか、吉永小百合さんが来てて、で、最近ではなんかその、吉永小百合さんもいたのらしいですよ。で、まあ、で、その流れかな。で、カモメンタルさんとかが最近では来てくれてますって。書いてる。だからその認識がしてくれてるのは何とか分かってたんだけど、初めて喋った。大将とさ、工場に来ましたよって言ってくれて、なんかすごい、なんか、まあ嬉しかったって、不思議な感じ。あ、見てる。でもさ、それってさ、言ったらさ、なんかさ、なんていうのかな、
この間殴られてましたねって言うのって、なんか駅前で、違う駅前で殴られてましたよねって言うのと一緒じゃん、なんか、あ、この間駅前でボコボコに、ボコボコにされて、失神してましたよねって言われてるみたいなもんでしょ、君としては。いや、あのさ、前回もその失格とか言ってましたけど、俺じゃないっすよとか言いたくなるようなことじゃない、本来は。いや、なんかね、結構見る人見る人でも普通にも面白かったねって言ってくれるし、あとカレー屋さんにも、ね、うん、結構ね、工場委員会見たよって人来るんですよ。うん、いや、それは来るんじゃない、うん、でも、だから、その人たちの、いや、見ましたよっていうのは、この間ボコボコにする。いや、違う、違う。全然そんな感じじゃない。好意的、いや、面白かったですよ、みたいな。あ、そうなんだ。だって、じゃないと来ないじゃん。そんなボコボコにされてる人の店行かないでしょ。いやいや、どうな、生きてるかな、とか。なんかね、例えば、近くのね、会社さんで、はい、名前はあんま出さないから、結構有名な企業さん。うん、え？そんな会社？このマキオカリーのすぐ近くにあったの。あ、本社。日本人の人は聞いたらみんな知ってるような。みんな知ってる会社の本社が。食品とかそういう。ね、薬系。ああ。みたいな感じかな。ドラッグストアで売ってる。そうそう、ドラッグストアで売ってるような商品も昔から日本にある。はいはいはい。っていう人が、あそこ来て。5人ぐらいで、うんうん、来てくれて。うん、社長さんとそのお社員滑りカレーかって滑りカレーか滑りカレー、滑りカレーかって言ってね、いやいや滑りカレーじゃないですよ、この滑りカリーですよそっちかい滑りの方じゃないんかいって、いや、うん、じゃでももう見ましたよ、まあ大体表情でわかるじゃないですか、面白かったですよみたいな感じで、まあ、それはもちろん宇大さんのね活躍を言ってるんだろうと思うんですけれども、うん、まあでもそのコンビとしてだからそんな悪い感じでは映ってない感じだった感じじゃないと来ない、そっか、それ何組かいた、個人会いましたよ、いや面白かったですよとか、うん、うんうん、っていうのがありましたね。だから、あ、なんかありますか、工場委員会見て。工場委員会はまあやっぱ良かったなと思って改めて見返して特にうだいさんが特にうだいさんが特にうだいさんがっていう今日の発言はやっぱりでもちょっと不思議だなと改めて思ったけどいやーよかったよね。でさ、だいたいああいうのってさ、見たらさ、うわーここ使われてないじゃんみたいな、絶対美味しくなったのに尺で、確かにね、俺の発言なとか言うことって多いじゃん、はいはい、でも結構使ってくれてるね。そうですね。ありがたい話だよ。本当ですよね。私、嬉しかったのはね、やっぱ、一周目の時に、閉店ガラガラ、使ってもらってたじゃん。うん、だってあんだけ出てるのかな。うん、ありがたかった。僕らが工場ゲストだったっていうのも、あったのか知んないですけど、使ってもらえててね、よかったし。だから、それで言うと、うん、あの、第一周目、うん、あれまだまだ多分みんなエピソードありましたよね、多分ね、台本結構分厚かったし、全然台本と違う流れがうん、まああれでも十分盛り上がって皆さん結構言ってくれてたけど、多分だからあのそう、ね、なんか、うん、あ もっと1周目の感じでも、うん、2周目もいけたのになとかちょっと思ったけど、まあまあそれありがたかったです。マキオカリーやらせてもらったからね、2週目。いや、だからみんなもっといろいろ言いたいこと本当あるんだけど、言わずに終わってんだろうなと思って。まあ、ありがたかったね。サラバ選手の光出て、モグライダー出て、井口出て、本当だね。そういうメンバーが揃って。まあまあ、だからそう考えたら、不思議ですね。考えもしなかったし、キングオブコント優勝した直後、僕らがね、いつそのうち、工場委員会、ね、うん、工場ゲスト出て、そうね、大将がもうコンボコン笑いとる世界線がっていうかね、いやまあそうだね、いやそのボッコンボッコンっていうほどのものでもないと思うんだけどさいやいや、まあまあそう、工場委員会の話になるとさ、なんかさ、ぶち込むとかさボッコンボッコンとかさ、すごいちゃんと柄が悪くなるよね、ボッコンボッコンって。そうなの、
ぶち込むはもういいじゃない。ぶち込むそんなに、あれかな。あ、人が変わっちゃう。ね、あの運転中人を買っちゃうとかさ、人いるじゃん。それに近い感じで、その工場委員会になると人が変わっちゃうでしょ。工場委員会だからってわけじゃない。いやでもなんか、え、カレー屋でもなんかそう影響もあるのかなと思った。いろんなぶち込むとか、なんか牛すじぶち込むとか。いやいや、まあ、スパイスぶち込むとか入れといてとかいいじゃん、それもさ、なんでさ、ぶち込むとかなの。いや、牛すじ入れといてとか、スパイス入れといてとかいいのに、ぶち込む。いやいや、ぶち込むっていうか、カレーだって、そんカレーいいからぶち込む。カレー屋嫌じゃん、だってカレー屋さんでさ、ぶち込んでみたいとかさ、いいさ。いやいや、それは別に、お客さんには聞こえないところに、そんな変なことない。何ですよ。いや、そういうキャラじゃないじゃん、まず。そのぶち込むとかさ、わざわざ言うさ。まあ、どっちかっていうと、むしろ女装とかの、女装とかの方向性の人のわけでしょ。うん、そうか。まあ、じゃあ、気をつけますよ。ぶち込む。ぼっこんぼっこん。違うもん。いや、ぼっこんぼっこんいいじゃん。ぼっこんぼっこん笑いとってた。まあ、まあまあまあ、今は、そうだね。でもまあ、であとね、なんでしょうね。まあでも、いやでもちょっと気になりますね。あの、高野山の、ね。高野山は。だから、今回のさ、カメラ、はいはい、ディギュランカメンタルの話が、ね、ちょっと悟りを開くとか、うん、そうですね、うん。それちょっと仏教的な話とか、うんうんうん、そして山の話でもあるんですよ、まさに。確かに、舞台が、そうですね。そういうなんか、うん、ありがたい山の、話っていうか、うん、山の上にある宿の、で、まさに結構高野山っぽい、うんうんうん、まあ全然規模が違うんで、あれなんだけど、うん、そういう一人の人が、うんまあ、その山で悟りを開いたっていう、うん、俺たちの設定ではなくて、うん、でもその宗教自体は別にそんなでっかい宗教ではないから、はいはいはい、でもそのまさに山とその宿と、はい、そうですよね、悟りを開きたいとか、うん、そういうことに興味がある人が泊まりに来るっていうところで、うん、それはその設定はあって高野山に行ったんですか、うん、それとも高野山に行った後もその設定に自然になったんですか。あ、でも両方かもしれない。なんか、あ、面白そうだなって。でもその時まだ宿は通ってないから、そうだね、どっちもで、高野山にも行きたいなと思ってたし、ほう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 、でもそういう話を書こうと思ってて、うん、あ、これはちょうど取材しようと思って。ほう、え、じゃあ高野山に行って、うん、そういう泊まるところがあるんですか。あるんです、えぇ、ー、っていう、あのさ、それこそ世界遺産でさ、はい、巡るのでさ、うん、行ったじゃん、ロケで行きましたね、覚えてる、階段とかロープウェイみたいに登って、あの奥の院っていうさ、うん、ところまで行ったじゃん、すごい、うん、あのいろんな戦国武将のお墓があって、うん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 、いろんな企業とかのお墓も、はい、会社のお墓とかもあって、はいはい、はいはい、なんかすごい広かった、広いよ、で雪が降ってて、うん、山で登ってなんか、あ、だからそれぐらいの感覚なんだね。いろんな建物があったような気がする、うん、で、そうですね、こっち行ってもまだ道あるし、こっち行っても道あるし、何それ、え？何それ、こっち行っても道あるしって、それどこでもそうじゃん。どういうこと、どこの話してる今。いや、その高野山っていう僕のイメージね、うん、今パッと思い浮かぶイメージこうなんかこっち行っても道あるしだから、うん、いや、なんかお寺ってさ、ほらこう敷地がもうお寺ってあったらこう敷地があって、もうここにこう建物があって、あ、お寺の中の話、うん、いや、だからどこがこう、あ、だからケーブルカーみたいなんで上がってったじゃん。上がってった。で、あれで高野山の入り口みたいになってて、うんうん、なってて、そっからバスで奥の院ってとこまで行ったね。うん、ああ、はいはいはい。そっかそっか。で、奥の院のさらに奥には、うん、その、弘法大師様が、はい。眠ってるか、今もそこで、いらっしゃると言われている場所まで繋がってるんだけど、それまでにいろんなお墓がわーって言って、はいはいはい、で、そこにたどり着く奥の、あの、ケーブルカーの駅から、高野、うん、なんて駅だ、高野山っていう駅だったかな、うんうんうん、あの、そっからその奥の駅に行くまでにバスの道があるわけよ。街道みたいになってて。あ、それは覚えてるね。そこに宿坊っていうのがいろいろあるわけよ。はいはいはい。それ一個一個がもう寺なのよ。ほう。寺で、宿みたいな、そう、うんうん。だからそれが俺はすごい不思議な光景で、その宿坊っていうシステム俺知らなかったから、寺がなんかまるでホテルのように、うん、温泉街のホテルのように寺がこう、並んでいるとか。そこに泊まりに行くのは一般の人なんですか？
お坊さんとかじゃなくて。そうそうそう。普通に予約して。なんか、あの、海外の人が多い、今。めちゃくちゃ。ほとんど海外、で、そこにね、高野山に詳しい日本人の人と、俺はおじさんと一緒に泊まりに行ったわけ、うん、で、その人がいつも行ってる場所に予約してもらって、うん、行って、はい、泊まったんだけど、こう、だから俺はね、その、行ったとき、ロケで行ったじゃない、うん。いつかまた行きたいなと思って。うん、言ってましたね。うん、で、今回その話もあって、うん、行ったわけです。はい、はい、うん。で、何が聞きたい？うん、まず行きました。宿に、うん、じゃあそこの、ごめん。そこの、着くまでの宿の一つに泊まったわけですか、うん、じゃあ。宿坊に。そうだね。あれ、ちょっと入るけど、うん。宿坊に泊まりました。で、1日目はどう過ごしたんですか？ 1日目はね、いろいろ回って、うんうんうん、なんか観光名所というか、その、あれ、密教、真言宗の、うん、なんていうか、総本山っていうのかな、うん、そういうとこなんで。それは密教って呼ばれるもんね。密教。あその弘法大師様が開いたその仏教だよね。はいはいはい。仏教の中のその真言宗っていう。うんうんうん、でそこで、そこの総本山で、うん、要するにすごい、言ったらなんか大仏みたいな存在のものとかあるわけ、そういう。行ったらそこの山に行ったらこれを見なさい的な、その奥の院もそうなんだよ。見るべき観光スポットって言っていいのかな、うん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 、そういう。そこのすごい。そう、世界遺産になってるのが奥の院でしたっけ？奥の院なの、高野山自体がなってるのかな。そうちょっと、それは曖昧だけど、うんうんうん、奥の院もあるし、うん、大仏もいっぱいある。その人、うん、ね、そのガイドじゃないけど、うん、一緒に行ってくれた人が、うんはい、最初に連れてってくれた、大伽藍っていう、要はそれ、伽藍が俺ちょっと何を意味してるかわかんないけど、うん、とにかくそこの中、お堂っていうのがあって、うんうん、カラフル、ね、多分ね、見たらね、これ見たことあるわって言うと思うけど、金の大仏言ったら、むちゃくちゃカラフル。うんうんうん、なんか、密教、真言宗ってなんかすごいカラフルなのよ。うん、なんかあんまこう、わびさびっていう感じよりも、ものすごいの、うん、派手なの。派手な、うんうんうん。レインボーみたいな感じの。ほう。その大伽藍って中にある、大日如来、一番す、うん、密教の中での神様、うんうん、仏様の一番すごいのが、大日如来っていうんだけど、それを、で、周りを、このいろんな如来、阿弥陀如来とかなんかいろいろ、で、なんとか菩薩がそのままで、うん、要は曼荼羅、曼荼羅っていうのが、はい、ありますね。あれみたいな感じで並んで、立体曼荼羅と呼ばれている。ほう。いや、丸いんだ。めちゃくちゃでかい。いや、丸くはない。紙でマップみたいになってるので見ると、丸いけど、うんうんうん、これはもう立体だから、うん、丸くは慣れてないんだけど、うん、こう、上から見たら丸いかもしれない。円になってるかもしれないけど、ほう。一番目の前に、でっかい金の、うん、ちょっと今見てみ。その大伽藍で。大伽藍。伽藍って、なんか伽藍としてるの語源になった言葉なのかな。ああ、わからん。ありえるかも。大伽藍。大伽藍高野山で見て。おお。もうね、それはね、本当にね、すごかった。見に行けば。それはだから僕ら、あの時は見てないってことか。見てない。ほう。これだ。これスマホで見ると、うん、これまあちっちゃいからね、大したことないけど、うんうん、もうね、もうバカでかいのよ。え、どこがこう曼荼羅になってるって。ああ、これか。あ、本当だ、周りにいっぱいいる。そこ自体も漫画になってるし、この脇とかにも普通にいるの、うん、ほんと。なるほど。それはね、うん、それは、これがもう第一ぐらい。この人たちも、要は、なんとか菩薩かな、これは。ちょっと俺もわかんないけど、はい、もうちょっと引きのやつもあるはずなんだけど、うん、ここにもこういう、あ、ほんとだ。はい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 。めちゃくちゃでかいね。で、これがもうね、いつからあるって言ったかな、それ。金剛無事え1250年高橋かいつから大日如その大伽藍っていうのがいつからか、うん、
わかんないけど。壇上伽藍って書いてあるけど。小屋さんを訪れたらまず散歩してみよう。壇上伽藍。大伽藍とか。あはあはあ。それ。うん。まあでもマジで圧倒される。あのね、こんなの作っちゃうんだと思うし。うん。まあ確かにこれが昔からあるってことですよね。昔から。想像のね、2倍でかいと思って。あ、大きいんだ、これ。バカじゃんっていうぐらいでかいから。笑っちゃうぐらい。へ、でもね、やっぱ行ったらね、わ、すごいなーっていう。うん、でさ、これをさ、うん、もうさ、言ったら俺の先祖とかもきっと見に行ってるわけよ。おう。それじいちゃんとかそういうものじゃない、もっと前の人とかも多分。うんうんうん、で、これをいろんな人が見て圧倒されて、わ、すごいなとか言ってるっていう、うんうんうん、そういう場所の、なんかこう、言ったらさ、伝統芸じゃないけど、うんうんうん、なんかそういうのもね、ロマンも感じてね、うんうんうん、だから言ってその人とかさ、リスペクトの意味でね、その第一の仏像がさ、うん、芸人だとしたら、うん、もう何百年にわたって人を笑わせてるようなもんじゃん、うん、毎回来る人に圧倒してほうほうほう、そっか、うん、だから言ったら現在の僕らがもう見たらわーってなるっていうのは、そう考えたらすごいよね、うん、だってもう結構いろんなもの見てきてるわけだからね。そうそう、でそれ一緒に行った人がなんかね、うん、必要な言葉をもらえるはずだからって、なんか言ってましたね。そうそうそう、その大日如来さんから。そうそうそう、あ、そうだった、うん、で、まあ、普通にさ、賽銭箱みたいなのあるじゃない、うん、でみんなこうお焼香みたいなやって、うん、こう、まあ、手合わせて、まあ、みんなちょっと見て、でみんなこう、うん、すぐ去っていくのよ、まあ、そんなにずっと見てるもんでもないっていうか、うんうん、でもその後ろに、まあ、ベンチみたいなのがあって、はい、でその人、一緒に行った人はこうおもむろにこっちみたいな感じで、うん、そこに座ってやり始めて、うん、で俺もまっすぐ横に座って、うん、はあっていう、まあ、でもすごい高野山ってめちゃくちゃ遠いのよ、まずね、うんうん、6時間ぐらいかかるの、中野から行くと、うん、家から行くと、うん、おうおうおう、まあ、そっか、でも5時半とかに出て、うん、みたいな感じで行ってたから、うん、で、やっぱここ間近かかってきたなってこれ見せて、うん、で、その人がなんか降りてきた言葉とか言って、ん、降りてきた言葉、あ、その人に降りてきたのか、宇大さんへ伝えるための言葉がその方を通じて、うん、降りてきたと、降りてきた、うん、で、なんかまずその、うん、そう、うん、それに対してこう、うん、なんていうのかな、そこはちょっとなんかうまく乗り切れなかった部分があって、俺の感情でなんか恥ずかしいっていうか、まずなんていうのかな、うん、そこのまずな、後ろに下がったところのこう誤算みたいなのがあるベンチのところにこう座ってこうやって自分っていうのになんかこうこっぱずかしさみたいなのもちょっとあったりもして、でそれを排除しなきゃとか、そういうところが、うわ、こっぱずかしくね、別の人が見られるけど、秋夫がさそれやってたら俺相当笑っちゃうと思うんだけど。いや、だって別に、だって座っていい場所なんでしょ。まあ座っていい場所なんだよ、座っていい場所なんだけど、うん、あ、でもあんま座らないのか、あんまりない、だいたいみんなこうで、後ろも回っていけんのよ、ぐるっと大仏様の後ろを、うん、座ってもいいけど、ちょっと空気読んでないみたいな、うん、空気読んでないじゃないけど、あ、座るっていうアイデア持ってないっていうか、へー、なんかの時に座るのかもしれないと思ってるっていうか、あー、そういうものがあるけど、うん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 、でもその人もうすぐ座って、うん、座って、で、俺も座って、でも、うん、で、こう、なんかその人、うん、じゃちょっと宇大さん的にはでもちょっとこう、そわそわしてる感じで、うん、ここ座ってていいのかな、みたいな、うん、で、なんかちょっと恥ずかしいっていうのかな、なんか目立つんだじゃん、ちょっと、うん、目立つ、目立つで、うん、
だからそこに牧雄がいたら俺を見たらちょっと笑っちゃうと思うから。なんでですか、だからなんか、あいつが座ってるみたいな。何してんだよ、みたいな。お前が座っていいの、そうそう、笑っちゃうじゃん、笑っちゃうっていうか、何言葉降りてくると思ってんだよ、本当にっていう気持ちっていうかさ。いや、まあまあ、それで。そこにいたら言葉もらえるっていう椅子なんですか、そういうわけでもないんで。まあ、これ言い方は難しいけど、その人はそう言い張ってるっていうか。ほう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 。大日如来さんからの言葉がいただける場所なんだ、だから。そう言っている、その人。あ、その人が。だから言葉がいただけるって言ってたらみんな座っちゃうじゃん、もう。まあまあ、そうですね。だからそういうことは別に言ってないんだけど、ほう、その人的には、うん、そう言ってて。うんうん、で、まあ、う大かまだ、そうは言われなかったけど、う大くんはまだ未熟っていうか、まだもらえないかもしれないから、僕が必要な言葉を下ろす。おぉ、すごいね。こう、降りてきましたと思って。おぉ、降りてきた、うん。でね、これがね、なんつった、いろいろって言った、何個も降りてた。あ、いや、降りてきたって言って、うん、で、その時は、何回かその旅の間に、旅っていうか、その一日、うん、爆だけど、はい、何個か宇大くんに降りてきたっていう言葉をもらってて、うん、まあ、基本的にはすごく要約すると、まあ、自分の道を進めみたいなことなんだけど、うん、最初俺が言われ最初になんか聞かれんねん、俺何か言葉降りてきましたかとか言って、おー、宇大さんに言われて、おー、直で、まず何か降りてきたって、そうそうそう、まず何か、うん、で、だから俺もその一生懸命言葉をもらおうとしてるんだけど、結局なんか自分の言葉みたいな感じがしちゃうから、まあ、それはそれで正しいのかもしれない、その自分の頭の声ってことよね、うん、だから自分の中に仏がいるっていうことも、はいはいはい、あの考えとしてはあるっていうか、うん、まあね、内在心というようなことだから、ね、うん、でもそれが出てくるのはなんか結構なんだろうな、自分が日頃からなんかやりたくてもやらないことみたいなことばっかり出てくるっていうか、ほう、自分で日頃からさ、こう思ってること、うん、例えばなんか海外目指してみるのはどうかとか、そういうことしか出てこないから、うん、そういうことなんですかねみたいなこと言ったら、なんか、うん、全然違くて、その人が思ってた、全然海外とか何にもかすってなくて、うんうん、なんかその人その時言ってたのは、うん、だからさっき言ったような、なんかまあ結局なんか自分の道を進めっていうようなことをまあ言ってくれてたのよ、うんうん、まあ、それが降りてきたと、うん、降りてきた、うん、全部似たようなことなんですか、好きなことをやれ、ね、そう、あの周りの声を気にするなとか、うん、一緒だいやそうなんだ、一緒、いや、それはだってブレてた方が嫌じゃん、いやいや、でも言ってることがいろんな角度から、うん、あ、それもそうですね、それもそうですね、それは変、矛盾してること言ってたらあれだけど、周りの話をちゃんと聞けと、自分の道進めだと、どっちってなるけど、うん、また、でもまあ、ね、ごめん、あんまりね、ここ俺もなんかちょっと面白おかしく言いたかったんだけど、そんなにね、でもね、やっぱね、結構ね、そんな変なことやっぱ起きなくて、でも、その宿坊っていうところでね、うん、朝6時ぐらいにごま行みたいなのやってんだよ、うんうん、おー、火、そう、火で燃やす、うん、すごい汗だくのあれみたいなことはやってないけど、そこまですごい激しいのじゃないけど、うん、ちゃんとやって、はいはい、燃えて、うん、で、その人が言うには、一緒にいた人が言うには、うん、その今回俺らが行った時に燃え、その木を、うん、札みたいなの燃やしてた人は、まあ若手の人なのかな、最近の、うん、それがまあおじいさんのすごいなんか偉いお坊さんだったらしいの、うん、前は、うん、その人は火がね、すっごい高くまで登って天井に届くぐらいまで行ってたとか言って、うん、でそういう不思議なね
ことがあるんだって本当に、うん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 、でそれ毎朝そういうことが行われてんのよ、うん、でお坊さん十何人かで、うん、俺が泊まった宿に宿坊だからお寺が1個ついてって、うん、お寺がついてるかお寺の数ある お宿の中の一つでもうそれをやってるんだ。そうそう、ほう、だから宿坊なんかもういっぱいあるから、ね、うんうん、それぞれで温泉街に宿と同じぐらいの数バーってあるから、そこで毎朝、うん、ごま行、ごま行がされてて、うん、それで悟りを開くみたいなことなのかな。でもね、そこは悟りを開く、うん、その瞬間に関してはね、そう、世界平和とかそういうことで祈ってくれてるんだよ。カモメンタルのなんか事業の、うん、拡大みたいなことも祈ってくれてた、うん、言ったら、その人が紹介してくれて、その中のお坊さんに、うん、彼はうん、でもちろん誰も知らない、その、ごめんなさいはテレビは見ない、うん、っていう人が多いからやっぱり、うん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 、だけどそのカモメンタルっていうのを調べて、その次の日、その人は一泊で帰ったんだけど、うんうん、俺のガイドをしてくれた人は、うんうん、俺ら2泊3日で次の日一人で朝行って、うん、そしたらそのカモメンタルっていう言葉をその時は入れてくれて、あ、なんかこう念仏みたいな唱えながらこう燃やすのか、そうそうそう、うん、カモメンタルのみたいな、そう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 、そうそうそう、まさにそんな感じ。で、俺以外本当みんな外国の方 で最後にそのお坊さんが、うん、隅っこでこう正座してなんかこう、うん、どうでしたみたいな日本語でまず言って、その後英語で、へえ、言って、へえ、ね、全部嘘の話じゃないですよね、本当の話。いや本当本当ちょっと待って、なんで嘘だ。いやなんか途中からなんか、嘘の話でわかんないけど。どういう切り込み方するの。すみません。本当だね。マジよ。すごいね。なんか、うん。英語でも言うの。英語で言うのよ。うん、で、でも、それやっぱさ、ちょっとさ、びっくりするじゃん。うんうん。英語で言うの。そうですね。うん。でも、もともと、その空海、弘法大師様は、ほう、そうで、中国に当時、渡って、行くよ、国際的な人だった。中国語も喋れてた。喋れて。へぇ。だから何も、間違って、まあ、変なことはないっていうか、うん、今はもちろんそういうふうにやっぱ発展して、海外の人に。ほぉ。で、そう。やってて。で、俺さ、だから少し英語を喋れたりするじゃん。ああ、はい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 。だけど、その人、すごい立派な英語で喋ってて。で、その後ね、お話しさせてもらった時に、なんか、うん、昨日、その方から、うん、その朝のその修行みたいなのが終わった後に、ちょっとなんか お茶会みたいなのがあって。で、要は そこにはさすがに外国の人は、来なくて、日本人の、で、しかも俺らぐらいしかいないから、そういう日本人の人、うんうんうん、で、その、要は2日目の朝、あ、違う、そうか、俺は2泊3日してて、その2日目の朝、最初の朝の修行があって、うん、で、この、そこでようやくお坊さんと初めてこう喋ったの、うんうんうん、で、そのガイドの人、ガイドしてくれた人が、うん、これうだいと、うだいっつって、うん、お笑いやっててって言って、それは、あ、知らない、存じ上げませんでした、みたいな感じで言ってくれて。うん、で、次の日俺一人で行って、うんうん、で、その読み上げてくれて、じゃあお茶会も参加するかって言って、うん、でも、その時に、昨日、昨日も知らなくてすいませんでしたって言って、うん、後なんか、ネットで見させてもらって、うんうん、ネタは見てなかったっぽいけど、うん、なんかそれでウィキペディアで見たら、うん、宇大さんは英語も喋られるんですね、うん、そのお坊さんは50歳ぐらいの人かな、うんうん、俺よりちょっと年上で、私のオウムのように覚えた英語をお聞かせするのが恥ずかしかったですみたいなこと言ってて、なんかそれがね、なんかすごいね、なんか素晴らしい人だなと思って、なんか俺がその人だったらもうなんていうの、
で、実際その方っていうのは、うん、本当に聞いたら、中国語はすごい喋るらしいのよ。で、あの、中国の人ともすごい喋ってるのを見たし。ただ英語に関して言うと、実はそんなに得意じゃなくて、その、毎回言うことを決めて覚えていってたらしいんだけど、でも俺はそれ、てっきり英語も喋れると思ってて、そしたら、あの、オムのように覚えた英語でとか言ってた、あ、そっか、じゃあ英語は得意じゃなかったんだって。うん、あの英語はだから覚えて言ってたんだって思いもしたんだけど、もし俺がその人だったら、なんかその帰国子女のなんか変な芸人がいたら、もうその次の日はもう英語喋るのやめようと思って、うん、何も早々に切り上げてたと思うから、まあ、でまあ確かに言ってることは全く同じ文を言ってたんだけど、いやでもさ、偉いなって言うとあれだけど、毎朝そうでさ、まず最初に自分 の, あの本気のお祈りをするわけよ、毎朝、うん、でその後外国の人たちに向かって英語でそれを一回言って、それから一日が始まるっていうのを毎日やってて、うん、で変な芸人が来ててもちゃんとルーティンを崩さずにやってくれて、しかもあのカモメンタルの資料拡大っていうのも入れてくれて、言ってくれてっていう、リタですね、リタ的な、ね、でリタはだからめちゃくちゃ嬉しかったし、うん、だからよく俺も思いを馳せるようにしてる、うん、あ、俺もちょっとこうあの人たちが朝やってるなと思って、ああそうか、うん、毎日やってるわけだ、それで言うと今回のその目的で、そのは、その悟るって言ってましたけど、それは、まあツイッターでは、X ではなんか悟れませんでしたって言ってましたけど。全く悟れなかったね。どっかにそのチャンスはあったりするの、まあそのごま行とか、あ、お話ししてる中でとか。あのね、いや、まずやっぱそう簡単に悟れるもんじゃないっていうのが分かった。あの、その、真言宗のその、ものにしてもやっぱね、多分ね、めちゃくちゃまず勉強法、ルールというか、うん、そのなんか、ね、こう世の中を構成してるのが何個かこう要素があってとか、もう本当何も俺分かってないからあれだけど、まあ、とにかくこう世の中こういうもの、あの世の中にもう難しい、もうなんか、知識いろいろこういうものが何個もあって、それでこれとこれはか、ね、連携しててとか、そういうのもなんかもう科学とかそういうのを覚えるような感じで、それを理解していってから、だから、まさに科学とかもそうだと思う、いろいろさっき原子記号とかそういうのをまずいろいろ覚えていって、公式とかそういうのを覚えていって、でそうすると、あ、こういうことが起きるんだとかさ、そういう、なんていうのかな、できてる化学反応とかを、それから実際たあの実験とかがあったり、それをさ、要は何かの商品開発とかにしていったりとか、そういうのもあって、で、ロケットの開発にとかつながっていくわけじゃん。それ、それはまず積み重ねの勉強が必要なわけじゃん。それこそ 1+1=2 とかから始まって、でようやくたどり着くとか、例えばロケットの発射まで、物理学の先生とかが、とかになるまでとか。はいはい。まあ、そうか、どの分野でもそうじゃん。そうじゃん。芸人にしたってさ。はい、お笑いもそうですよね。その道に何十年とか費やして、経験と、勉強的なこともあって、なんかそれがやっぱいきなり行って開けるわけがない、うん、そういうものだったね、うん、あのそうそう、それを知れた。でもそれでじゃあ宇大さんの中では、じゃあその悟りを今後開いていきたいみたいな気持ちにもなったんですか、勉強してこうみたいな。ね、途方もないのまあし、うん、ただあのね、そう、悟りっていうのは開けないっていうのが分かっ
して、で、多分生涯かけても開けないけれども、ただ、だからといってそれを諦めるっていうのもおこがましいというか、うん、話だなぁと思い、うんうんうん、ただ悟りっていうものは遠いけれどもそれを、うん、そこに向いて歩いてはいきたいなと、うん、真面目に思いました、うん、なかなかね、あのね、うん、高野山中はね、あの、そんなに気づか、あ、でも気づかれたりもしたわ、カモメンタルの。へぇ。その宿での知名度はめちゃくちゃ低かったのよ。うんうんうん、宿坊では。うん。うん、まあ外国人。まず外国の人さ、うん、外国の人が多かったし、お坊さん。で、あと修行中のね、みんな人だから、うん、あの、テレビ見ないんですよ、ごめんなさいっていう人が、うん、たちが多かった。でもね、なんかお食事を作ってくれてるあの人たちがいて、その女性のおばちゃんたちがいて、うん、その中の人はなんか知ってくれてたっぽかった。あとね、これがね、不思議なもんで、あのね、50歳ぐらいの、それはあの、小屋さんをブラブラしてる時に、50歳ぐらいの男女のカップル、うんうん、それは別々なんだけど、あの、ね、すごい色黒の男の人と茶髪の女の人のカップル、うん、別はなんかちょっとそのなんかこうやんちゃな、で高野山にこんな人いるんだなとかいう人、あ、が2組いたのね。その人たちは別に、ね、お互いは全然知り合いじゃない、同じ感じの人、同じタイプ、うん、そう、その二組が俺を知ってくれてた、そうなんだ、うん、なんだろう、まあ、テレビとかで見てると、で最初ね、そのちょっとなんかあのあれみたいな声が、そんなノリなんだ、そうね、で、一回それ気づかないふりして、スルーしたんだけど、したらもう一回その人たちになって、プライベートみたいな感じで、ああ、そうですとか言って、ごめんね、プライベート中話しかけちゃったよ、みたいな感じで、で、一回終わって、で、その、ああ、なんかすぐ、なんかやんちゃっぽいけど、あの人たちも里へ開きに来たのかなとか思って、それから何時間後に別のまたそういう、さっき言ったように二組目のそういう人たちが来て、そこの女性が、やるせなすさんですよね。あ、いや、カモメンタルですって言って。で、その時はなんかね、すごい気持ち上がったんだけど、あの、違うよ。あの、違うのよ。あの、カモメンタルだと思ってんのよ。なるほどね。ただ、ひらがなで、5文字で、うん、5文字じゃないか。だから多分、なんだったら話しかける瞬間まではカモメンタルと思ってたはずなのに、なんか口に出した瞬間にやるせなすさんですよねって言っちゃったみたいな感じっぽくて、でもそれも、もう俺も悟りを開こうとしてるから、カモメンタルでございますって。ああ、そうかって。そう、なんでだろうって。いいのは、なんかちょっと言いたいこともあるんだけど、やっぱその、うん、劇画も台本に組み込んじゃったのがいっぱいあるから、そうか、そうそう、ちょっとね、あの、まあそんなう大さんのね、でも、高野さんでの経験とかも、いろいろ詰まってるのかどうか、わかんないですけど、いや、詰まってるし、フィクションもいっぱいあるし、まあ、テーマがまあでもその悟りと、まああと AI っていうのがね、今回あれですけど、生ガキと笛、というね、でいいんですよ、あれ、そうですよ、生ガキと笛ですよね、劇団カモメンタルのね、公演が来月12月11日から1週間、これ、ね、池袋のあるスポットでありますので、そう、あるスポットで、はい、これまたね、結構な力作にね、はい、仕上がりそうな、うん、いや、新たな扉を、読みやすいですけど、面白いですよ、開けちゃったなっていう、はい、うん、
ぜひ見ていただきたいですね、はい。でもなんかこれをきっかけに本当悟り、まあみんなでちょっとね、そうミーティングとかもしたけど、悟りとは何だっていうのをなんか考えるのちょっと楽しかったですけどね。うん、まあ今もあのいろいろまだねみんなでこう探っているところもあるし、まあなんていうまあまあ引き続きねこの悟りの話はね出てくると思うんですよ。あこの ラジオでも。なるほど。俺は悟ったっていう瞬間が来るかもしれない。そうか。はい。まあ、そんな、劇団顔見えたのも、はい、ぜひね、見に来ていただきたい。もう一般発売始まってますんで、前売りチケット、はい。まだ全然チケット買えますので、お願いします。はい。そんな感じですかね。まあ、ということで、じゃあ、今日の YouTube はこれで終わりにしたいと思います。はい、また、じゃあ次回も見てください。どうもありがとうございました。ありがとうございました。